ちは。毎日寒いですけれども、ちょっと今日も寒くて体調崩されてお休みの方が何人かいらっしゃって、ちょっと広々した感じになってますが、で今日はもう年内最後の関東でカフェになりますので、特別ゲストとしてまたバイオリンの方に来ていただきました上原さんです。今日も楽しく使っていきたいと思います。じゃあ、まず体操からいきましょう。今日はどうぞ広々手を伸ばして。ではまず体をほぐしていきます。じゃあ前に大きく倒します。1、2、3、4、後ろに5、6、7、8。もう一度前に1、2、3、4、後ろに5、6、7、8。じゃあ横に行きますね。こうできるだけ遠くを指先を遠くに伸ばす感じで伸ばして、反対側指先をぐーっと向こう側に伸ばします。もう一度横に1、2、3、4、5、6、7、8。戻します。じゃあ体をねじりますね。手を体の前に置いてぎゅーっと引っ張ります。首は反対側ほどきます。反対側ぎゅーっと絞ってリラックスします。もう一度1、2、3、4、5、6、7、8。1、2、3、4、5、6、じゃあ肩をぐーっと上げてストンと落とします。もう一度1、2、3、4、5、6、7、8。もう一度1、2、3、4、5、6、7、8。じゃあ肩を前に4回回します。できるだけ根元から大きく1、2、3、4。後ろに5、6、7、8。もう一度前に1、2、3、4。後ろに5、6、7、8。じゃあ首筋を伸ばしますね。じゃあ、手をまず頭の後ろで組んで前にぐーっと重みをかけます。今度は逆に手を今度首の後ろに軽く添えて後ろに戻ります。もう一度前にゆっくり呼吸しながらやりましょう。でまた反対に後ろに行きます。口元も緩めてください。右に倒して左側をぐっと手を引っ張ります。頭の先と指先引っ張り合い戻します。反対側大きく深呼吸しながらやりましょう。反対側大きく吸って
体の中の空気が循環したと思いますが、じゃあ唇の体操ですね。しっかり音をさせましょう。じゃあ巻き舌できる方はありがとうございました。じゃあ発声声を出していきますね。じゃあ下のラの音から、じゃあさっきこれでもう一回やりましょうか。姿勢を良くする。でこの時に前にかがまないにしっかりと耳の横に腕を当てて、ぐーっとちょっと後ろに反るぐらいのつもりで降りていきます。はい、で胸が高くなった状態でいい姿勢保って、みめまもむ、そうでみめまもむ、最後まで言った時にだんだん肩がしぼんでこない、みめまもむってならないように、常にこの息は吐いてしまって体の中の空気少なくなるんだけど、外側の体は持ってかれないようにどっしりしててください。もう一回、みめまもむ、半音ずつ下がります。みめまもむ、下がります。みめまもむ、下がります。ちょっと低い音ばっかり歌ってるとね、ちょっと顔が暗くなっちゃうので、もう一回笑顔に戻って、いやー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 、口を縦に開きますね。いやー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 、上がっていきます。やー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 、やーやーやーやーやーやーやーやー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 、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 やーやー
長いフレーズで言ってみます。わでわわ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 、遅れないようにどうぞ。わわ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 、上がります。わわわわわわ力でうわっていくんじゃなくて、こう自分でコントロールしながら小さい声でまず出せるように、こう力じゃなくてね、小さい声でちょっと鳴らしてみましょうか。
までいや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 どうぞいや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 じゃあ一旦お座りください。今日は飲み物の方もたくさんありますので、どうぞどんどんおかわりしてくださいね。では今日は、季節ものでクリスマスイブ山下達郎さんのクリスマスイブという曲を選んできましたが、JR 東海の CM でおなじみかなと思うんですけど、でこの曲なんですけど、私も調べてて初めて、そうなのかと思ったんですけど、このバロック音楽のこの和音の進行に結構似た感じのコード進行なんだそうなんですね。で、間奏にちょうどそのバロックの曲「パッヘルベルのカノン」って皆さんご存知でしょうか。それが使われてますので、ちょっとこの曲もね間奏長いんですけど、そういうちょっとバロック音楽の感じっていうのを楽しみつつ歌っていただければと思います。ちょっと前奏も間奏も長いんですけど、楽しみつついきたいと思います。じゃあ前奏からお願いします。一回歌ってみましょう。雨は夜更け過ぎに
に歌うと難しいんですけど、ダルセーニョからその感想の後ですね、戻った場所パッと分かりましたでしょうか。まずねちょっと楽譜の確認からいきたいと思います。あと1番は歌わないけど2番だけ歌う場所とかいろいろあるので、ちょっと確認しながらいきましょうか。まず、前奏もこう数えてみてらっしゃる方は最初の2小節かな、ちょっと音符ちっちゃくしてるんですけども、よく見ると3タイムリピートってあるので、そこピアノで2小節を3回繰り返してもらってます。なので数えるときはタタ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 、もう一回戻ってタタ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 、もう一回タタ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 でようやくその先の小節に行く感じで弾いてもらってると思うので、それで数えてもらうとカウントが合うかなと思います。で、ちょっと最初から、歌のところを追っていきますね。3段目、雨は夜更けすぎに雪へと変わるだろう。で1回目はうーはなしで、一応ねオリジナルをそのまま真似する、歌ってもいいんですけど、真似するとあ雪へと変わるだろう、サイレンナイで、ここも1番はなしですね。はホーリーナイで1番カッコで繰り返し戻ります。きっと君は来ない一人きりのクリスマスイブで2番は入れます。サイレンナイホーリーナイで2番カッコ入りますね。じゃちょっとそこだけいきましょうか。じゃあ3段目からいきます。1234で入りますね。1234雨は夜更けすぎに雪へと変わるだろう、サイレンナイホーリーナイきっと君は来ない一人きりのクリスマスイブ、サイレンナイホーリーナイ、まずそこまで確認できましたね。でそこから2番カッコから先に進むんですけど、ちょっと1番2番とこう全然メロディー違ったりして見るのややこしいんですけど、1番大きな音符いきますね。1番心深く秘めた思い、その2箇所ですかね。ちょっと1番と2番と違うので、行ってみましょう。じゃあ2番カッコから数えますね。123412心深く12秘めた思い叶えられそうもない、なかなかその8分音符がこう食いつきが難しいんですけど、12心12心深く12秘めた思い、ことひとこううまく入れるようにもう一回練習しましょう。2番カッコからいきますね。123412心深く12秘めた思い12叶えられそうもない。今バッチリでしたね。じゃあもう一回行ってそのまま先行きます。同じように、2番カッコからカウントします。1234心深く秘めた思い叶えられそうもない1234必ず今夜なら言えそう
はここは1番も2番も入れていきますね。おー、次のサイレンナイおーいえいも1番2番両方入れます。じゃあ必ず今夜ならの、前の小説からいきますね。12345、必ず今夜なら言えそうな気がしたおーサイレンナイおーイエイホリナイサイレンナイおーってちょっと意外に難しいんですけど、ちょっと前に振って入るので、12サイレンナイおーイエイですね。安心してるとサイレンナイおーって3拍になっちゃうので、サイレンナイおーイエイ3拍のちょっと手前に入れますね。もう一回いきましょうか。必ず今夜から、その1小節前から振ります。12345、必ず今夜なら言えそうな気がしたおーサイレンナイおーイエイホリナイで、こっから感想ちょっと長いんですが、また後で弾いてもらうことにしてダルセーニョまでいきますね。そしたら左ページのさっきの2番括弧の後からに戻ります。で1番とちょっとまた音符が違うので2番の方が入りやすいかな。1拍休んでまだ消え残るですね。入る拍はやりやすいんですけど、ちっちゃい音符とちょっと1番の音符と混ざってるので、もうちょっとメロディーで覚えちゃってください。まだ消え残るタララララララで、次が君への想いですね。高い音で君への想いといきますね。そこが歌えれば、あとは次はあれか、夜へと降り続く、入りやすいですね、拍としては。夜へとちょっと切りはいいので、1番は半拍前からなんですけど、12夜へと降り続くといきますね。じゃあ2番括弧というか、ちょっと4小節空振りしてまだからいきますね。12345、まだ消え残る君への想い、夜へと降り続く234、街角にはクリスマスツリー、銀色のきらめきをサイレンナイおーイエイホリナイで、またここも飛びます。2コーダなので12345段目の1小節だけ切れてるところありますよね。2コーダのホリナイ、その伸ばしてる線がナイの伸ばしですね。で下から4段目の雨は夜更けすぎに続きます。じゃあ、もう一回その飛ぶところを慣れるので、じゃあまだ消え残るからいってコーダに飛びましょう。12345、まだ消え残る君への想い、夜へと降り続く12345、街角にはクリスマスツリー、銀色のきら
またややこしいんですけど、歌詞出てないので、うーは2回目だけ。雪へと変わるだろう。サイレンナイで、1回目がおイエーイ、ちょっと高い音になるんですけど、おイエーイ、軽くいきますね。サイレンナイおイエーイ、ホリナイで、またすぐ上の段に戻って、きっと君は来ない、一人きりのクリスマスイブ。次はは入れて、サイレンナイで、ここ見にくいんですけど、2回目はちっちゃい音符、はなしで、サイレンナイおーイエーイでシンプルにいきます。ホリーナイで2番括弧に入って、歌はおしまい。あと構想が続きますね。もう一回、じゃあそこの最後の2回繰り返すとこ、雨は夜更けからいきますね。1、2、3、4、雨は夜更けすぎに雪へと変わるだろう。サイレンナイおイエーイ、ホリナイ、きっと君は来ない、一人きりのクリスマスイブ。サイレンナイおイエーイ、ホリナイ、ということで、一応歌う場所の確認できました。で、ちょっと楽譜見てて気づいた方もいるかと思うんですけど、ちょっと下からちょんって私手書きで書いてあるの何箇所かあるの分かります？で、こういうねポップスの曲ってまっすぐ歌うとすごくつまんないですよね。例えば、雪へと変わるだろうとか、サイレンナイ、同じ音でタタタタって楽器で弾くみたいにすると、こう色が出ないので、こうカラオケの技術っていうのかな、なんかしゃくりっていうんですね。ちょっと下からグーってこう同じ音符は音で書いてあるんだけど、雪へと変わるだろうとか、ちょっと下からってで、最近カラオケの採点もすごいこう精密ね、結構レベルがアップしてきて、昔は音程が合ってればとりあえず90点とか100点とかいったみたいですけど、最近音程プラスやっぱりこういうビブラートとかしゃくりとか拳とか、なんかそういうのも点数に加えて、それでやっぱり歌の上手な人がちゃんと高得点取れるようにカラオケの機械も進化してるみたいで、こういうしゃくりってすごいカウントされるんですよね。でちょっとちょろっと入れたところちょっと練習してみましょうか。例えば最初のとこだと「雪へと変わるだろう」ってまっすぐいくんじゃなくて「るだろう」ちょっとね下から「だろう」ってずり上げる感じ、そこ行ってみましょうか。じゃあ4小節空振りします。12345、雪へと変わるだろう、で次もサイレンナイってこうスラスラっといかないで、サイレンナイ、ちょっとナイってこう下から言ってみましょうか。じゃあ12で入りますね。12サイレンナイ、次もホリナイですね。12ホリナイ、で歌うと結構こう声が生きてくると思うんで、カラオケでも多分点数アップすると思います。他にも、今私がなんとなく自分でここって思うとこ書いたんですけど、あんまりやりすぎてもねちょっとこうねちっこい感じになるし、その歌う人によってこここういう風にしようとかって違うとは思うんですけど、一応私が書いたところちょっと目安にしてもらって、こうちょっと色がついてきますよね。じゃあ「心深く」のところをいくので、じゃあ12で入れますか。12心深く秘めた想い、次もありますよね。12叶えられ
そうもないっていう感じで、ちょっとちょんって書いてあるところを少ししゃくって言ってみてください。じゃあもう一回最初からいきましょうか。じゃあもう前奏も感想も全部入れてお願いします。前回から引き続いてのカンツォーネですが、急流という曲をやります。前回一応日本語とイタリア語もちょびっとやりましたでしょうか。カタカナが振ってありますのでそのまま言ってみたいと思います。ちょっとじゃあ、今日初めての方もいらっしゃるので、一応歌詞のその意味だけ読んでおきますね。谷に架かる古い橋の上で君を待つ。
そして身震いしながら水を見る。なぜなら急流の水のように君は僕のそばを通り過ぎていく。君は僕に永遠の愛と忠誠を誓った。それなのに今では憐れみの影さえなく僕から逃げる。急流の水のようにうねりながら去っていく。なぜ僕は君を探しているの？なぜ君を欲するの？なぜなら僕の心は君を忘れることができない。そして君は僕の暑さに乾いた唇を焼けつかせる。急流の水のように君だけが渇きを癒すことができる。急流の水のように君は通り過ぎ、僕から遠くへ行ってしまう。そして僕の熱狂的な心に苦しい未練を長引かせる。なぜ僕は君を探しているの？なぜ君を欲するの？君はいたずらに通り過ぎる水のようだ。でも僕は君を腕の中に抱き留めることができない。急流の水のように誰も捕まえることができない。君が行くところどこへでも僕はついていく。君を失い、そして僕も自分を失う。こう離れていってしまう恋人を急流の流れのように流れに例えて歌ってる歌ですね。はい、じゃあ行ってみましょう。最初からお願いします。山の奥から渦を巻いて走る私は来るよ。今にかけてはしぶきを
じゃあ、イタリア語ね、結構こう言葉が忙しいところもあるので、ちょっと、練習しながらいきましょうか。ペルケから言葉がイタリア語で入りますね。じゃあイタリア語入るところからもう一回言ってみますね。1、2、3。ペルケティチェルコでハテナがあって聞いてますよね。さっき読んだ訳のとこだと、なぜ僕は君を探しているの、なぜ僕は君を欲するのってこうちょっと疑問形なので、そういう気持ちでペルケティチェルコ、チェルコが探すですね。でペルケティボリョ、君を欲する、なぜ僕は君を欲するのかな、疑問ですね。もう一回言ってみましょうか。ペルケ、いきなり1、2、3で入ります。1、2、3。ペルケティチェルコ、ペルケティボリョで、その先がなぜならで、同じペルケなんですけど、その前がなぜ僕はで、なぜならペルケルミオクオレノンティポディメンティカール、ディメンティカールっていうのが、忘れるでノンがついてるので忘れないですね。なぜなら僕の心は君を忘れることができない。じゃあペルケルミオクオレノンティポディメンティカール、ここまでゆっくりいきましょうか。1、2、3。ペルケルミオクオレノンティポディメンティカール。大丈夫そうでしょうか。結構ね言葉が多いので、ペルケルミオクオレノンティポディメンティカール。次行ってみましょう。エレミエラブラケダルスラファイブルチャー。でここが、そして君は僕の暑さに乾いた唇を焼けつかせる。エレミエラブラ、ラブラってよく出てくるんです。唇ですね。エレミエラブラケダルスラファイブルチャール。ブルチャールが焼けつかせるかな、こう熱く燃えさせる。で乾いたがダルスーラ、もう一回じゃあエレミエラブラケダルスーラファイブルチャール。もう一回いきますね。1、2、3。エレミエラブラケダルスーラファイブルチャール。次が米ラックア、ラックアってアクアってありますよね。アクアクララとかなんかお水があります。お水、その水、米ラックア、水のように出るトレンテは、トレンテは流れですね。その急流の水のように、ソーロトゥ、君だけがプオイディセタール、その僕の渇きを癒すことができる。その乾いた唇を癒すことができる。じゃあコメラクアデルトレンテからどうぞ。1、2、3。コメラクアデルトレンテソロトゥポイディセタールで、最後はちょっとちっちゃな感想を挟んで、ドブンクエアンドライ、ドブンクエって結構長い単語なんですけど、行くところ、何々するところ、どこへでもで、アンドライは行くですね。アンドライ、君が行くところ、どこへでも。ティセグイロ、
僕は君についていく。ティペルデライ、君を見失って。エディオ、私はコンテ、君と一緒に。ミペルデロ、その急流の中で君を見失って僕自身も自分を見失う。じゃあドブンクエンからいきますね。123、ドブンクエンドライティセグイロティペルデライエディオコンテミペルデロといきます。じゃあもう一回イタリア語のところを総復習で感想が終わってペルケーからちょっとテンポ戻していきますね。じゃあ123から無理します。123ペルケー結構時間のかかる対局なので、じゃあこれ一回歌っておしまいにしましょう。じゃあ最初からお願いします。山の奥から渦を巻いて走る私は川の流れのふるさと
中で戻ったりして長いんですけど、日本語とイタリア語と通しで歌ってみたいと思います。じゃあお願いします。割と日本であんまり歌われてないみたいで、日本語の訳詞ついてるものをちょっと私見つけられなかったんですね。でちょっと私の役で自己流の役で、つけてみたんですけれども、ちょっとこれで皆さんにも歌っていただけたらと思います。ちょっとですね、最初つかみどころのないメロディーかもしれませんが、だんだん慣れてくると思うので、一回日本語で、最初の方やってみたいと思います。
じゃあまたお願いします。最初から。ダブルフラットがついたりとかちょっと音を取りにくいんで、じゃあちょっとピアノで単旋律でメロディーをなぞってもらいつついきましょうか。ゆっくりめで、じゃあ最初1、2で入りますね。ちょっと最初の音だけください。くるをですね。いきます。1、2、くるおしりき思いのせ我が歌よ届け。まずここまでいきましょうか。ちょっと皆さんだけで、あとじゃあピアノの旋律も弾いてもらっていきますね。1、2その装飾音にも言葉を乗せたりとかしてるんでちょっと歌いにくいかなと思いますけど、思いのせですね。装飾音符も音としてしっかり歌ってみてください。思いのせ我がくるから1、2くるおしりき思いのせ我が歌よ届け。で次からがまたちょっと変わってメロディーが悩める我が心癒すのはロリータ君だけさ。じゃあこのなやからいきますね。1、2悩める我が心癒すのはロリータ君だけさ。じゃあもう一回ピアノと皆さんだけでどうぞ。最初の音だけください。なここからですね。1、2
ちょっと区切りが分かりにくいですけど、君に口づけしたいのさ、熱からいきますね。1、2、熱い恋もため息もただ愛しい君だけのもの。ここまでだいたいメロディーなんとなくまとまってきましたでしょうか。じゃあもう一回普通の伴奏を弾いてもらって、じゃあいきなり、歌のとこからいきますね。1、2、くるからいきます。お願いします。1、2、くるしき思いのせわかるかよとろけ悩めるあなた癒すのはどいた君だけさ。星の数より多く君に口づけしたいのさ。熱い恋もため息もただ愛しい君だけのもの。先行ってみます。アモルさ楽しい時を過ごそう僕と共にロリータ花の香りを誘うよさあロリータおいでと美しい姿を見せて胸の高鳴りを沈めて遠いてロリータよ君がいないと生きられないもう待てないキスをして僕に共にいてロリータよ君がいないと生きられここまで後半は少しこうね馴染みやすいメロディーかなと思うので、何回か歌ってる間にこうまとまってくるかなと思いますので、ちょっととりあえず今日中にイタリア語まで最後まで行ってしまいましょう。細かいところはまた次回やりますね。で戻って、感想があります。タンタカタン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 。でイタリア語。Amor sin piel e l'ora gradita senza il nome, dimmi come fai, Lolita, olezza il fior e dolce invita, non mi
ありますので、そこ見失わないで、その先イタリア語なくなってますよね。ケモリレミファライが、もう最後の方に飛びます。コーダに飛んでライファライモリって上に上げて終わりますね。じゃあもう一回イタリア語を言ってみましょうか。じゃあちょっとゆっくりめでイタリア語の部分だけ1、2 Amor se vien e l'ora gradita senza il tuo dimmi come fai Lolita ちょっと止めますね。でここであんまり見慣れない記号かと思うんですけど、ソスペーザってありますね。でも中断したって日本語で隣に書いてありますけども、その休符、そこをパッと声が切れる感じにして「ディミコメファイロリタ」だからちょっとダラダラっと「ディミコメファイ」ってこう間残さないで意識して切りましょう。そこのソスペーザのところで、ちょっと普通に「うん」って一拍分よりもちょっと間が空く感じで大丈夫だと思います。ただあんまり大げさにはしないで「ディミコメファイロリタ」っていうのがちょっと何箇所かあるので、その雰囲気を、すごくこの曲の特徴でもあるので、その辺をちょっと感じながら歌ってみてください。じゃあその続きからいきますね。「ディミコメファイロリタ」の後「オレザイフィオe dolce in vita o mia Lolita vieni all'amor avviennetta più non tardare che al seno stretta ti vuoi baciare。ここもソスペーザーありますよね。ちょっともう日本語は省略してますけど、ストレッタティボバチャル、あんまりチャールってこう2拍分伸ばさないでチャールって切って空間を楽しんでください。でバーチャール、次のバーからまた動き出す感じで、じゃあ、そこのストレッタティボバチャルからどうぞ。ストレッタティボバチャルバチャレアビエンディレタロレタビエche morire mi farai coda farai se tu non vieni。でここも、スラスラ進まないでって書いてありますよね。ステンターテっていうイタリア語なんですけど、スラスラでセトゥノンをこうちょっと引きずる感じでいって、ですぐテンポあります。ディエニーのところでパッとテンポ戻すように、ちょっとねテンポの変化がたくさんあるので、緩急つけていきましょう。じゃあちょっと今日はなんとなくで細かいところはいいので、最初から言って日本語言って戻ってイタリア語で一通り歌ってみましょう。じゃあお立ちになってくださいの最後なので。ここからお願いします。
思います。お疲れ様でした。バイオリニストさんの上原さんでした。ありがとうございました。